はい、どうも皆さん、こんにちは。本日は古いポエム集めやっていきたいと思ってます。さあ、早速やっていきたいわけなんですが、皆さん、古いポエムは集めましたか？どうですか？まだ集めてないよっていう方もいるのかな？どうでしょうか？まあ、早速ね、古いポエム集めやっていきたいわけですが、初の古いポエム集めになりますね。で、この古いポエムなんだけど、旧神王神話って呼ばれてますね。これを集めることによって、レジェンズ・アルセウス、大パリメイク、こちらについても理解が深まると思うので、今日はこちらを集めていきたいと思ってます。で、場所に関しましては、群青の海岸。今日はこちらやっていきましょうか。で、まずですね、一つ目の場所としましては、今、ウォーグルで飛んでるところで、で、多分ここなんですよね。うわ、敵がいますね。敵がおるで。で、ここで、待って、もう。で、どこだろう。次、ガチクマに変えます。ガチクマに変えて、で、どっか掘ればいいんですよね。ここか？もうちょっと先か。ここか。ありましたね。で、おそらくここにあるはず。さあ、古いポエム見つけました。ようやくか。今読みますか。読みましょうか。英雄と呼ばれる者がいた。10のポケモンを従え、神王に挑んだ。神王っていうのはもしかして、元神王地方のことを呼んでるのか。ちょっとよくわかりませんが。それは、人の強さを示す戦いであった。神王は、人の強さを認め、どこでもない世界に戻られた。あ、なるほどね。これもしかして、神王地方の由来か？の可能性がありますね。ってことで、古いポエム10、ゲットいたしました。っていうことなので、ウォーグルに切り替えて、ちょっと次は、どこ行きましょうか。隠れ泉への道の近く行きましょうかね。で、その前に、場所はですね、これが結構難しいんだよな。ここら辺か。隠れ泉への道の右が行きましょう。で、これはあれですよね。あー、なるほどね。自力で行かないといけないのか。大変だな。ってことで、近くまで飛んでいって、で、次は大ニューラ。さあ、大ニューラで登っていきましょう。で、大ニューラで登って、で、奥の方か。さあ、進んでいこうぜ。で、比較的遠いね。で、今度は、どこだ？どこでしょうか？あー、そこか。なるほどね。ってことで、これは一旦ウォーグルに切り替えて。よいしょー。死ぬよ。ほっ。パラグライダーかな？よいしょ。ってことで、ここら辺だと思うんですよ。で、ここら辺なんですが、で、ガチグマちゃんに変えて、で、ここからも探索タイムなわけなんですけど、もう結構敵いるね。え、待って、やめて。痛い。え、ガチでやめてほしい、そういうの。ガチグマ遅えな。で、待ってよ、場所は。これちょっと行き過ぎじゃねえか。多分行き過ぎな気がするな。どこだろう。あ、反応してる。これ結構大変じゃない？ちょっと待てよ。やばい。ちょっと待って、やばい。食らってる。やめてくれ。ちょ、回復するまで待つか。そう、厄介だな。場所がわかんねえっていう。難しすぎる、これ。でも、もうちょっと分かりやすくしてほしいよね。ここか。ようやく見つけた。大変だった。結構大変ですね。古いポエム5。5か。5ゲットしました。ようやくですよ。大変ですよ。本当にもう。勘弁してくださいよ。で、読んでいきましょうか。で、こちらは、昔も昔、神凪という間違った。お？神凪という間違っただと。なるほどね。いつしか人は消え、町の名も消えた。時が経ち、神王様をあがめ、
海を渡ってくる者がいた。それぞれ異なった新王様をあがめていた。はい？いさかいが起きた。争いも起こった。己の正当性を示すため、どちらも神なぎの民と称した。町の名は蘇った。だが、あの時の心は蘇らない。ちょっと待って。町の名ってどういうこと？意味深すぎないか。主人公、お前平和、やめてくれ。敵をやめてくれ。で、次の場所なんだけど、溶岩の戦場のところ行きたいわけなんですが、敵ちゃんがいっぱいいるので、ちょっと一回撤退したいな。一回撤退したいですね。あ、なんかいる？待って、エンペルトいる。ほっ！頼む！頼む！あー、マジかよー。ということで帰ります。さよなら。エンペルトここに出るんだ。今したわ。ギガント作っといたらよかったな。てか敵多いね。ちょっと逃げましょうか。で、ついでに、ともし火も回収しときましょうか。せっかくなので、ともし火も回収していきたい。待って、ずっと目ついてんだけど。あ、いけますね。オッケーオッケーオッケー。で、どうしようか。ここから飛んでく方がもしかしたら早いか。そんなことはないか。一旦ここに移動しましょう。溶岩の戦場。で、ここの左側かな？ですね。で、ここに古いポエム4がありますね。で、ここからがまあ問題なわけなんですが、どうやって移動するかっていうところよ。これどうやって移動するんだ？俺もよくわかってないんだよね。これはあれか。ウォーグルできる？あ、これ無理なんだ。見えない力が働いて無理っぽいっすね。やばいやばい、ちょっと待って、見えない力が働いて、これ以上進むことができない。まあ、溶岩落ちたらやばいからね。で、大ニューラで、で、ここを歩いて、右側に行きましょうか。で、ここかな？ここですね。で、オーグルに耐えまして、で、またまた、よいしょ。パラシュート作戦で行きまして。で、ガチグマだな。で、古いポエムを探していきましょう。で、どこだろう？びっくりマークが出るんですよ。びっくりマークが出るので、まだわかりやすいんですけど。あ、ここだ！ここ！来た来た来た！え、待って！あー、よかったよかった。今攻撃食らったから死んだかと思った。古いポエム4を手に入れた。で、今度は何でしょうか。翡翠地方の各地から掘り出される。これってさ、大昔のやつですよね。大昔なのに町があるっておかしくない？まあいいや。古代の英雄に付き従った銃のポケモン。銃のポケモンってなんだ？獅子孫孫、その役目を受け継ぐ。お？ポケモンの牢に報いるため、人、戦場に器を用意し、取れたての鉱物、綺麗な水を備え、大いに感謝したという。え、これだけ？マジですか？いったー！やめろ！お前、マジでやめろ。いや、マジでやめてください。ってことで撤退しましょうか。おい、時空の歪みが来たか。時空の歪みせっかく来たけど、今日はポエム集めっていうことなので、残念ながら無視していきましょうか。で、ここの拠点の最後のポエムなんだけど、ここですね。ここにあるみたいなので、一旦砂浜ベースに戻りましょうか。あ、これ戻ることできねえか。だな。メンタムがついてるから、ちょっと移動しましょうか。で、イダイトと。で、OK ですね。で、ここからが問題なわけよ。結構また遠いな。さあ、古いポエム、ゲットしに行きたいと思いますね。ってことで、これはまあ、怪ししでいいんじゃないかな。で、その前に、ちょっとまたまた申し訳ないけど、そこに灯火があるから、回収していくわ、ついでに。で、ついでに回収して、お！
向こうにもね、灯火がありますね。ちょっといただきましょうか。で、あちらもダブルで回収していきたい。で、灯火回収しまして、で、次はポエムなんだよな。ポエムが鬼畜だよな。よいしょ。で、どこだ？位置的にはこっちで合ってますかね。合ってますね。位置的には合ってはいるんですが、ちょっとめんどくさいね、これは。で、ついでにポケモンがいるので捕まえていきたい。ちょっとでも隙があれば捕まえていきたいね。よいしょ。どうだ？オッケー。いいね。ウィングボールマジで優秀。で、捕まえていくと。で、あっちの方ですね。ちょっと走っていきましょうか、せっかくなんで。で、待てよ。これ欲しいな、木の実。で、木の実をしっかりと回収してって、で、左手ですね。左手にあるわけなんですが、うわ！下か！降りないといけないんだ。なるほどね。なるほどね。で、ここも回収して、で、回収して、よいしょ。で、進んでいきましょう。アイテムもしっかりと回収していきたい。で、ここからが本番か。で、モーグル。で、ここの下で多分合ってますよね。おそらく合ってるはず。で、急降下。さあ、ここかな？よいしょ。で、ガチグマですね。で、どこだ場所が。場所がどこなのかっていうところよ。ただまあ、ここには幸いイーパムしかいないからどうにかなるはず。で、ここら辺を散策していきましょうか。あ、こっち側、ここの上か。ここの上っぽいな。ここか？ここか？ちょっと待てよ。どこだ？これマジで大変だよな。手作業すぎて。けど、こっちは反応特にないので、違います。となると、こっちか。どうだ？ここか。さあ、見つかりました。ようやくか。で、こちらのポエムは、確かポエム3でしょ？さあ、どうだ？見せてくれ。今読みますか？はい。読んでいきましょう。爪も牙も持たぬ。人はあまりにも弱く。ポケモンに勝てなかった。はいはいはい。ある日、イカズチはポケモンを撃った。その数は10となった。イカズチに撃たれたポケモンたちは弱き人の力となった。これは、待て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 。今作の真相に迫る内容じゃないか。え、これってさ、今現象起きてますよね。間違いなく起きてるよな。イカズチは、神王様の優しき思いであろうか。ああ。逆なんだじゃあ。イカズチってじゃあ良かったんだ。悪いことじゃなかったんだ。で、この発端となってるのが、じゃあディアルガとパルキアってことか。神王様っていうのは、ディアルガとパルキアのことを指してるから。ってことはやっぱりディアルガとパルキアの影響っていうことなんでしょうね。けど、ディアルガとパルキアは、俺の手持ちにいるからさ。その神様が、俺の手持ちにいるから、これってどういうことなんだろう。もはやよくわかんねえな。はい。まあ、そういったところは置いといて、まあ、考察は、また、別の動画でやっていきましょうか。で、この古いポエムなんだけど、結構な数がありますんで、まあ、これから継続的にやっていかないといけないかなっていう感じ。はい。まあ、そういったところで今日の動画、一旦終わりましょうか。まだチャンネル登録お済みでない方が、もしもいらっしゃいましたら、ぜひこれを機会にチャンネル登録して、これからも動画を見ていただければ幸いです。よろしくお願いします。ではまた、次回の動画でお会いしましょう。バイバイ、じゃあねー。